皆様、はじめまして。365日着物アドベンチャー香織でございます。私は365日毎日着物を着て27年になります。多分ほとんどの人がって驚かれると思います。でも着物を着ていると日常で良いことがたくさん起こるのです。着物を着るのは面倒だったり、自分では着物は着られないというあなた、この動画を見てくだされば着物なんて簡単、スルスルと5分で着られます。さらに着物を着ていると楽しいこと、得することがたくさんあることを感じていただけると思います。ぜひご一緒に人生をハッピーにする着物アドベンチャーを体験してください。私は27年365日着物を着て着物のことを勉強していますが、着物は奥が深くてまだまだ知りたいことばかりです。実はコロナ禍の影響もありますが、和装業界も大きな打撃を受けています。私は着物に育ててもらいましたので、何か着物のために少しでもお役に立てることはないかと思い、今回着物の楽しさをお伝えする YouTube を始めることにいたしました。私なんか着物業界ではまだまだ若輩者なので、尊敬する先生方や着物に携わるさまざまな方々に教わりながら、皆様と一緒に着物を楽しんでいけたらと思っております。ほんの少し自己紹介をさせてください。生まれは山口県周南市です。瀬戸内海と山に囲まれた自然豊かなところで、瀬戸内海には島がたくさんあって、島々から周南市の学校に通ってくる人もいました。実家は私立の高校を経営していて、祖父、祖母、父とも教育者の固い一家で育ちましたが、私は成人式の振袖なんていらないから車を買ってほしいという子でしたし、アメリカ大好きでロサンゼルスに留学したりしました。そして海外で日本の良さに気づき、日本人としてのアイデンティティを持つことが大切だと実感いたしましたが、そんな私がなぜ今365日着物を着ているかは長いお話になりますので、別の機会にお話ししますね。1994年に着物を着て歌舞伎を楽しむ会を発足して、全国の会員の方々と毎月歌舞伎鑑賞や春秋の京都旅行や着物パーティーを楽しみました。着物ジャーナリストや着物ライフコンサルタントとして取材して原稿を書いたり、着物の本を作ったり、着付けを教えたり、雑誌でモデルさんに着付けなどもしました。一時期着物のお仕事から離れて病院の事務局長をしたり、日刊すごい人というメルマガのディレクターをしてすごい人ばかり取材していた時期もずっと着物は着続けていました。なぜ着物を毎日着続けたかはまたどこかでお話ししたいと思います。皆様、この大きなリボン気になりますよね。これは簡単プリティゴージャス KPG ヘッドドレスといい、私が開発プロデュースしましたヘッドドレスです。だいたいキャラクターでも大きなリボンをつけているのはミニーちゃんとキティちゃんくらいですが、それも一つ、私はかなりの年なのに大きなリボンを2つも頭につけていますから、とても変な人だと思ってください。こんな変わった私ですが、着物アドベンチャー香織としてどうぞこれからよろしくお願いいたします。次回お目にかかれますことを楽しみにしています。ではごきげんよう。365日着物アドベンチャー香
香りでした。